傷を癒したまえ。の者に風のごとき軽さを。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。
てな。みんな。はい。よし。まったく。おお、冗談じゃねえ。了解しました。さあ、この先が出口だ。洞窟を出たらランサー何が待っているかわからん。ここを呼び。魔物のあふれる洞窟を踏破し、禁断の地。この力で民のため、平和のために戦います。